電池部からネットワークアナライザーの波形を取り込む方法を説明いたします。まず、IO ライブラリのコネクションエクスパートを使ってネットワークアナライザーの接続を確認します。今回接続するのは E-507HC です。接続ができていることを確認してください。次に、ベンチビューソフトウェアを立ち上げます。そうしますと、最初の画面の下の方のリストに、接続したいネットワークアナライザー E-507C が表示されていることがわかります。最初ですので、ネットワークアナライザーのアプリケーションをインストールします。次回からこの作業は必要ありません。今、インストールされ、ダウンロードしてインストールしている状況です。確認できましたならば、起動ボタンを押してアプリケーションを立ち上げてください。次に E-507HC のアイコンが出てきますので、接続ボタンを押してください。接続しますと、設定画面が表示されます。少し小さいので、マウスでドラッグして拡大します。トレースデータを取得するときは、トレースデータのタブを押して、現在のトレース取得というボタンを押します。